ステージプレイエモーショナルカルマを外野の皆様ステージプレイです。ボーカルのスズクです。ギターのミネです。ベースのコウイチです。ドラムのベトです。新宿店さん最近オープンしたばっかりですね。いいと思います。3月のオープンですか。アルタで。アルタね、すごい駅近いです。アルタ行きます。アルタ、アルタはそうですね、まあアルタの地下に行くようですね。アルタの地下に、アルタの地下にね。アルタの地下にはたこ焼き屋が、あ、ある銀座のある、たこ焼き屋に、たこ焼きもある。たこ焼きとか愚民の食べ物食べるんですか。俺食べないよ。OK ですよ。食べるんですか。俺はたこ焼きでできてると思うんで、そういう人間なんで。はい。わざくらせる。メトは割ったしか食べない。アルタは全く僕興味ないんですけど、まあ、リトルハーツさんもできたので、うん、ちょこちょこ遊びに行きたいと思います。そうね、デートする。デートしに行く、行こう、リトルハーツ。で、アルバムですよ。うん、リトルハーツさんですか。リトルハーツさんにも一言フルアルバムをバシッと質問してやってください。ミジブレよ、ミジブレよ。フルアルバム聞いたから。リトルハーツ、リトルハーツさんに俺まず見るから。リトルハーツ、そうかそうか。じゃあまず何を聞いてもらいたい。リトルハーツ、カルマですね。カルマ、そうだね、洗脳。まずリトルハーツ、そうですね、リトルハーツからカルマ計画成功していけばいいんじゃないですかね。そうね。そのわけでリトルハーツ新宿店で、また皆様、6月の8日に渋谷オーベースでワンマンも行いますので、そちらの方にもぜひ足を運んでいただければと思います。これからのメジプレをよろしくお願いします。全てを投げ出してでも、いずれ苦しいを受け止められたから、前向き